はい、皆さんこんばんは。玉川島荘の森下でございます。いつもお世話になっております。今日は JKC の方から2023年度去年のですね、犬種別の犬籍登録頭数というのが発表されましたので、まずちょっとそれを見ていきたいと思います。まあ、1年間2023年、去年の1月から12月までで、全体の JKC、 他にもいろいろ登録団体ありますし、血統書を取ってないワンちゃんもいますので、そういうのは除いて、とりあえず日本で一番大きな、血統書発行団体である JKC に限って、登録された、新しい犬の、まあ、生まれたワンちゃんと輸入されたワンちゃんの合計いうことなんですけども、これが31万頭ということですから、31万匹、22年度、昨年と一昨年、ほぼ横ばいで来ているいうことですね。まあ、御三家は1位が、プードルの8万、2位がチワワの4万9000頭、3位がダックスフンドの2万9000頭、これで約15、6万頭いますから、半分という人気の構図は変わってないですね。4位以下、ポメラニアン、ミニチュアシュナウザー、フレンチブルドッグ、マルチーズ、ヨークシャーテリア、シーズ、そして10位に、大型のゴールデンレトリーバーという形で、去年のベスト10の、登録数になっております。我らといいますか、私のところが、関わってますチンは282頭、JKC41 位というところですね。近いところですとダルメシアンが262頭とか、フラットコートレトリーバーが308頭、ボルゾイが262頭というから、大体これらと同じぐらいの位置に、生まれた数がいるということですね。でチベタンスパニエルはまたちょっと少なくなりまして、絶滅危惧種ですね。去年1年で、登録された数はわずか14頭でございます。まあ、森下もうちょっと頑張れよというところですね。そういうところなんですけども、今日はですね、うちの犬舎のニューフェイスを、ご紹介したいと思います。まだまだ赤ちゃんなんですけれど、ゆっくらしょう。はい、はじめまして。この子がうちのニューフェイスでございます。まだ生まれて2日3日目かないうところで、お母さんが帝王切開で、出産したために、お母さんの傷口がね安定するまでうちの方で、まず預かってきてますけども、私どもでこれ予約を、この女の子ね、予約を入れましたので、この子は特に何もなければ、生後2ヶ月ほどで、私どもの犬舎に新たに来ます。ニューメンバーというところなんですけど、犬種はマスティフ、キングオブマスティフ、イングリッシュマスティフの女の子でございます。この子が、うちの新しいメンバーに入る予定でございます。まあ、絶対とは言えないので、入らなかった場合は、まあ、それはそういうことだということでご理解いただければと思いますけども、何もなければ、予約をしてございますので、この子は、うちの、新しいメンバーになります。まあ、どういう子かと言いますと、マスティフ、まあ、歴史はですね、犬種標準によりますと非常に古くて、紀元前700年頃の頃にはもう野生の馬とですね、ライオン狩りに利用されていたっていう風が出てる。まあ、これは世界で最も古い犬種の一つでございますね。イングリッシュマスティフですね。まあ、いろいろ
ありますけど、だいたいオスで100キロ、メスで70-80キロ。この子のお父さんはほぼ100キロの子のお父さんですので、まあお母さん女の子だいたい70-80キロぐらいになるんじゃないかなと期待してますけども、さてどうでしょうか。ただね、毎日すごい量のね、ミルクを飲みます。高価なねミルクをバンパカバンパカ飲んでくれるのとのね、餌代も多分大変だと思います、手間も。ですからまあね、将来的には、政権に会った時には、ね、子犬を取ろうとは考えておりますけども、まあ正直売れ残ってもね困りますしね、こういうのはまあオーナーさんを選ぶ犬ですから。まあそしてね、今この円安の時代ですし、ドッグフード代もこんだけ上がってきてますからね、トイプードルやチワワと一緒に、ね、なるとね、昔はね 4,50 ぐらいで大型犬を買えたんですけどね、マスティフ種っていうのはちょっと特に独特でね、去年の登録数もわずか5匹ということで、まあ何にしても金がかかる割に、まあでかいということと手入れが大変ということでね、まあお金持ちの犬とは申しませんけどもね、それなりにワンちゃんにつぎ込めるお金がないとね、まあいろんなワクチン代とかね、フィラリア代でも一般の犬に比べるとね、やっぱ5倍とかいう単位でかかってくるってますしね、餌代もかかってきますし、まあどれぐらいの例かと言いますとね、これをこれおっぱいやる哺乳瓶なんですけど、この乳首がね、これチベタンスパニエルとかチンの、初乳用赤ちゃん用なんですけど、うちの、マスチフはこっちなんですよ。こんだけこれ、そう、人間用のでね、いきなり初乳からこのピジョンの人間用のね、哺乳瓶でガーッとね、高い高い、ミルクをね飲んでるわけなんですけども、これを比べていただいて分かるようにね、まあ見栄えはします。体もでかいしね、ダーンとそれは見栄えはしますしね、それは立派な犬には違いないんですけどもね、まあモロシアン系でこれだけ大きな犬ですとね、寿命もやっぱりまあ大体8歳から10歳ぐらいっていうことですしね、いろんなやっぱ病気で、早く死ぬ場合もありますしね、高いお金出したのに若死にだったって言ってね、お金を惜しんで嘆くような方はもう最初からね、こういう犬は見向きしちゃいけないというような感じですよね。まあ車で言えばロールスロイスとかね、フェラーリ買う時にこの車壊れますかって聞いてるようなものでね、そういうのがお金を気にするんだったらレクサスやね、ベンツを買いなさいっていうのと一緒でね、やっぱりそういうマセラティとか本物のスーパーカー、でかい車、見えの張るドーンとした車、あるいはワンちゃんでもね、錦鯉でも同じなんですけど、そういうものはあまりそういうお金にね、もったいないもったいないっていうね、人は向かない犬種です。うちもね、あんまりたくさんやる気はないんですけどね、まあ、山の中で、まあ、私もね、家内も大型好きですし、まあ、1匹2匹はね、番犬もいりますし、また、80キロ100キロ級をね、猫以下にね、おとなしく育てる技術やらね、そういったものももうここ20年きちっと持ち合わせてますのでね、まあうちに、まあ、いなくなるのもね寂しいので迎えることにしました。まあマスティフにつきましてはね、まあ
でかけりゃでかい方がいいんですけども、まあ、なるべく健康でね、まあ、性格の素直な犬に育ってくれればいいのかなと思いますけども、繁殖にあたってはね、先に例えば10頭産んでね、5頭しか売れなかったとなるとね、後のことでもう持て余してしまいますのでね、なんて言いますか、クラウドファンディングならぬね、クラウドファンディングでもやって、予約をね、の方を、まあ、いくらで何人かっていうことをもう最初からないとね、見込みで、出産させたら大変なことになりますんでね、その時になったらまたクラウドファンディングでね、挙手で、必ず買いますという人をね、内金入れて、ワンディングやって、まあ手が合えば出産させたいと思いますしね、まあ、手が合わなければ私のところは一生ペットでね、可愛がりますので、まあ、どっちことはないと。まあ、ブリーダーやってるとね、もう、まあ、いろんな考えあるでしょうけど、基本はね、こういう大型犬っていうのは道楽でございますのでね、ブリーダーがやろうが、それとも一般の人が買おうがね、超大型犬っていうのはね、中型犬までとはまたもうレベルが全然違いましてね、道楽でございますのでね、その辺のところをもう割り切ってね、しっかり可愛がれる人、それからね、しっかり手入れのできる人、ワンちゃんのお金をねかけるのを惜しまない人、若字にしてもね、必要以上に悲しまない人、そういうようなね、ある程度腹くくったね、一世一代一生に1匹2匹、まあ、好きなら10匹でもいいんですけど、そういうようなワンちゃんでございます。そういうことでね、今日は私んとこチンとね、チベタンスパニエルなんですけども、時々マスチフっていうことでね、新しいニューメンバーが何事もなければ、2ヶ月後にはうちの犬舎のニューフェイスとして仲間入りするというご報告でございました。今後ともよろしくお願いします。今日はそういうことで失礼いたします。